こんにちは、藤田です。今回もエビ巻き通信やっていきたいと思います。はい、今回のコンテンツはですね、2つです。1つ目、システム開発ビジネスを再開しようと考えている件、2つ目ですね、自分の YouTube 動画からブログを作る、この2つでいきたいと思います。はい、1つ目ですね、システム開発ビジネスを再開しようと考えている件ということなんですけど、チャット GPT がですね、これまでの常識をですね、ガタガタとですね、壊してくれていますけど、その中でもですね、特筆すべきだと私が思ってるのはですね、これプログラマーの立ち位置をですね、完全に変えてしまったことですね。巷ではですね、ブログ書いてくれるとかですね、キャッチコピー作ってくれるとかですね、文章作成の方がですね、注目されてますけど、コスパで考えるとですね、バグのないプログラムコードをですね、一瞬で作ってくれるっていうのはですね、これ革命レベルだと思います。この価値はですね、プログラミングをしたことがある人ならですね、もうほぼ全ての人がですね、容易に想像できると思うんですよね。私もかつてですね、システムエンジニアでしたので、かなり衝撃を受けている一人です。プログラミングというですね、作業はですね、結構体へのですね、作業負荷がですね、高いんですね。ですから、年を取るごとに厳しい作業になります。まあこれがですね、プログラマー寿命説とかいうのが昔あったんですけど、今もあると思うんですけど、若い時にだけできる仕事って言われるゆえんなんですね。ただ、設計だけすればですね、後のプログラミングは AI がやってくれるということならですね、話は変わってくると思うんですよね。ならば昔取った杵柄っていうわけじゃないですけど、シニア世代もですね、まあ、プログラミングの現役を離れたシニア世代もですね、再度 AI の力を借りて、プログラミング業界に参入もありなのではということですね。と、そのように私は感じていました。そう感じながらもですね、私がすぐに動かなかった理由っていうのはですね、データベースっていうのがですね、必ずプログラミング開発には必要になってくるんですけど、そのデータベース部分の設計、特にですね、正規化っていうですね、作業までしてくれるかっていうのがですね、結構大きなポイントだと思ってたんですね。だからこれやってくれないと結局ここで大変っていう話なんですよ。で、正規化っていうのは何かというと、まあ、ちょっと難しい話なんですけど、ちょっと我慢して聞いてもらいたいんですけど、データベースのですね、無駄を省いた設計をして、特にプログラミング全体の機能をですね、拡張、いわゆるバージョンアップするときにですね、有効というかですね、必須の作業というかですね、いうことなんですね。で、加えて AI がですね、データベースとの連携部分も作ってくれるということになるとですね、仕様書さえ書ければ、コーディングが完全に不要になるっていうですね、可能性があるということですね。しかも、テストですね、プログラムっていうのはですね、作ったら結構テストに工数がかかるんですけど、またそれが結構大変なんですけど、このテストプログラムまで AI が作ってくれる可能性があるので、そうなるとですね、まあほとんどコーディングをしなくていいということになります。で、私もですね、いろいろ調べているうちに、もしかするとこういったことまでできる可能性があるのでは、と思って、まあ、今ではですね、試してみない手はないなと考えてます。で、話はですね、少し変わりますけど、今後のシステム開発の業界はですね、プログラミングの教育のやり方がですね、大きく変わる可能性があります。従来のですね、プログラミングのやり方をですね、知っている人ならですね、余裕で今の AI ですね、チャット GPT なんかにを使ってですね、自分の分身みたいにして使えるんですね。ただ、全くプログラミングを知らないで AI でプログラミングができるかというとなるとですね、ちょっと疑問符がつくんですね。ただですね、今後ですね、プログラミングする人がですね、従来と全く同じやり方、これまでと同じやり方でプログラミングを学ぶ必要があるかというとですね、やっぱそれもちょっと疑問を感じるんですよね。つまり今後はですね、初めから AI を使う前提でプログラミングを覚えた方が効率的なのかもしれません。まあ、私のようなですね、古い考え方を持ってますとですね、最初は修行みたいな感じで従来のやり方をですね、学んでから AI が使う方がいいのかなとも思ってしまいますけど、まあおそらくですね、若い人ならですね、こういった修行はですね、完全に不要になって、スラスラできるようになってしまうのかもしれません。
私が従来のプログラミングの手法を自力でできるようになってから使うべきって考えている理由はですね、もう一つあってですね、それはですね、いざとなった時にコードを読めないとまずいのではと思ってるからなんですね。 AI に完全に任せてしまいますと、出来上がったプログラムはですね、文字通り完全にブラックボックスになってしまうからですね。そういうことなんですね。で、そういうふうに考えるとですね、こういった AI によるブラックボックス問題ですね、何でもかんでもブラックボックス化すると思うんですけど、これはですね、プログラミングの世界に限らずですね、いろんなところで今後起きそうですよね。 AI が活用される今後の社会のですね、社会問題の一つになるかもしれないですね。はい、2番目ですね。自分の YouTube 動画からブログを作るということで、情報発信の方法の王道としてですね、ワンコンテンツマルチユースっていう考え方があります。まあ、意味はですね、文字通り一つのコンテンツを作ったら、そのコンテンツをですね、複数のメディアで活用するっていうことですね。例えばブログを書いたら、その内容を使って各種 SNS にもですね、同じ内容を発信するっていう感じですね。もちろん動画も作ろうと思えば作れますね。私は今はですね、このメルマガも含めてですね、集客目的でやってないんですけど、今後ですね、集客目的で何か再開する際はですね、スタートをですね、YouTube からやろうと思ってます。理由はですね、これまでの経験で、YouTube を撮ってからブログを書いた方がですね、きっちりまとまるんですね。これはですね、自分の口でですね、アウトプットする効果なんですね。自分の本心でないことをですね、話すってなかなかできないんですよ。ですからそこで修正ができるんですね。またですね、集客目的のノウハウ動画、お役立ち動画を作ろうとするとですね、台本はですね、かなり作り込む必要があるためですね、品質も上がるんですね。つまり YouTube の台本を先に作って、しっかりした動画を作って動画撮影してアウトプットして、そこからですね、マルチユースするのがですね、合理的なんじゃないかということです。そしてですね、このやり方を取る場合にですね、もしかしたら使えるかもと思っているものがあってですね、ツールがあってですね、それがですね、YouTube 動画をまとめてくれる Chrome ブラウザの拡張機能なんですね。これもちろん ChatGPT でやってる感じですね。YouTube ダイジェストを ChatGPT でまとめるっていうですね、拡張機能なんですけど、このリンクから行ってもらえば、見つかります。このプラグインはですね、文字通り無料で動画の内容をまとめてくれます。仕組みはですね、 YouTube が書き起こした字幕、日本語字幕を使ってですね、 ChatGPT で要約を作ってくれるというものです。ですからアウトプットされる内容はですね、書き起こされた字幕の精度に依存します。この拡張機能の本来の利用ケースはですね、どういったケースで利用されるために作られたかというとですね、他人の動画を見るのがですね、こう動画ってその分時間かかるじゃないですか、2倍速で見たとしても。その場合に、面倒な場合にですね、この拡張機能でサクッと内容を把握するためのものですね。この拡張機能はですね、いろんなパターンでアウトプットを作ってくれるんですけど、なんか箇条書きとかですね、いろいろあるんですけど、その中にですね、ブログライクの文章を作ってくれる機能があります。そこでですね、この機能、ブログライクで作ってくれるっていう機能を使って、自分の動画をですね、でやってもらってですね、ブログの下書きアウトプットに使ってはどうかということですね。筋道通った台本がですね、しっかり作り込まれていればですね、アウトプットもですね、うまく出力されるんじゃないかなと思ってます。もちろんですね、アウトプットされた内容の手直しはですね、必要になると思うんですけど、手間がですね、全体的な手間がかなり省かれるようなですね、気がしているので、トライしてみる価値ありそうだと思っています。ちなみにですね、他の人の動画をサクッと把握する際の使いがあってですね、ですけど、これはですね、まあ、どれぐらい精度を求めるかによりますね。まあ、私としてはですね、その動画を見る価値があるかどうかの判断には使えるかなと思って、現在は使ってます。はい、今回は以上です。今回の動画はですね、お役に立ったようでしたら、グッドボタンいただけると嬉しいです。またよろしければですね、チャンネル登録もお願いします。それではまた次の動画でお願いします。さようなら。